どうも、ピカリンです。先ほどは申し訳ありませんでした。ちゃんと解説させていただきます。今回やっていくボスは、墓王ニトというボスをやっていきます。墓王ニト自体は、強くないのですが、その周りに、モブ敵がいますんで、そのモブ敵が、墓王ニトを倒さない限り、何度でも復活する、仕組みになっています。ニト自体が、呪術師、ネクロマンサーとなってますんでね。ただその復活を防ぐために、新生系武器というのがいろいろありまして、その中の一つ、この新生系の武器の槍を使っていきたいと思います。そしてこのボス戦も落下ダメが入るので、積類調整でちょうど良くなるようにしております。で、この墓王2頭が、最初遠くにいる間、剣舞というね、技を使ってくるんで、それが4秒か5秒ぐらいに技が発動するんで、避けないと毒を食らいます。ちょっと敵雑魚敵早く来て。 OK、 これは美味しい。 OK、 リハーサルよりも美味しい。で、ある程度来たらもう近づかないと剣舞打たれるんでね、剣舞打たれたらめんどくさい。で、しゃがんだら爆発してくるんで、爆破打ってくるんで、これは走って逃げる。で、近づいて、で、大概目の前にいれば食らうことはないんでね、一生。よし、いいよ。で、しゃがんだら逃げる。オッケー、いい感じで、離れすぎたらね、剣舞打ってくるからね。よっしゃ、終わりだ、2頭。シェイ。やべ、クソだせ終わり方してしまった。ふう、私は何度でも戦うよ。ではでは、またまた。